残された一人、神谷選手もそろそろ。いや、神谷選手は本当に遅咲きなんだと思いますよ。ある日、何かのきっかけがあって、なんか、テロリストになるとかね、はいはい、なんか、そんなことが訪れ、そういうチャンスが来るんじゃないかなと思います。結構、他団体との対抗戦とかで、光るかもしれないですね。光るかもしれないですね、このタイプは。でも、多分、おそらく分からないんですけども、神谷選手自体が、そんなにね、こうしてやろう、愛してやろうっていうふうに、割とあざとく考えない方だったりして、ね、はいはいはい、それはレスリングを見てるとそんなような気もしますね。常に75点ぐらいの、はいはい、テストを取る、点数を取るというかね。まあレスラーとしてはそれつまんなくなっちゃうんですけども、それやると、なるほど。結局のところ、ただ主導権、今のところ試合の主導権を握っているのは今注目されつつある下田選手ではなくて神谷選手ですね。そうですね、かなり試合巧者で、はい、ということですし、神谷選手の場合試合巧者と言っているのは本当に前場の中でも、はい、光るものがありますよね。山田選手は、はい、神谷選手ですとか下田選手と当たる機会はあんまりないです、ね、あんまりないですか、戦う機会、はい、かえって下田選手のラスカチョーラスのグループとはあんまりない。ないんですよ、あんまり。一体いつも誰と戦ってるんですかって。そうなんですね。悟空門さんとか。あー、なるほど。ジャンル、神谷さんだった時はアジャゴムさんと組んでる時に、神谷選手がですね、はい、なるほど、に当たるくらいですね。はい、まあ、本当は下田選手あたりも山田選手とガンガンやりたいと思ってるんでしょうね。当たんないんですよ、でも不思議と。昔はそれこそ全日本タッグの座を争って、はあ、 ライバルとはいかないまでもガンガンやってた中だったんで、ね、はい、全日本タッグ、全日本タッグ、まあ山田三田のドリームオルカとトヨタ下田のスイートハーツと、はあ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 、横浜アリーナ長与千種選手の一回試合で、いや忘れちゃいました、すいません。スイートハーツが取って、次の後楽園でドリームオルカが雪辱したという試合があったんですけどもね。詳しいですね、やっぱり小島選手は。っ全入したんと、もう4年ほどやらせていただいてますんで。いやー、勉強不足です。歴史、やっぱり強くなっちゃならないとダメですね。そうですね、まあその頃のビデオとかがあんまり残ってないのが残念ですね。あ、なるほど。選手なんかもやっぱりあれですか、鮮明に覚えてますか、あの時のあの試合とか。覚えてるのは覚えてますけど、覚えてないのは全く覚えてないです。覚えてない、なるほど。シングルとかでは当時からあんまり下田選手と渡らなかったですね。そうですね、タイプが違うということもあってか、そうです、全然渡らないです。三田ともそんなにないですよ、シングル。逆に三田選手とはドリームオルカながらあんまりタッグを組まなかったという。あ、そうなんですよ ね。なんででしょうね。トヨタと組んでる方が多かったみたいな。結局落ち着くところに落ち着いてしまったのかもしれない。トヨタとのペア、まああとでご自分の試合の時にたっぷり、ああ、そうですね、ちょっと話聞かせてください。リング上はそうですね、やはりこれです。今ギャーって言ったかな。かすかに言ってるような。かなりガラ声で怖いんですよね、下田選手。あ、これが新しい技じゃないですか、今のコーナーからのダイビングラリアットと。そうですね、もう一つロープの上を2段階段のように登るのもありますよね。はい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 、フェイスバッサー、フェイスクラッシャーっぽいわけです。はい、はい、そういった技的には見せるもの